トゥルトゥントゥルトゥントゥルトゥルトゥルトゥントゥルトゥントゥルトゥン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 なんかもう2回やればなんとか笑えるかなと思ってどうも皆さんこんにちは。なおドーナツの時間始まりました。今日は生まれて初めて米粉を買ってみたんですが、失敗しちゃった。なんかさ、新潟県産とかさ書いて、なんかめっちゃ良さそうやったから、とりあえず真ん中ぐらいのいいやつ買おうと思って買ってきたんですけど、ちょっと下調べが足りなくて、というのも米粉ってなんかね2種類あるみたいなんですよ。でそれは何かって言ったら、これはね原材料のとこ見てください。うるち米って書いてますやん。だから米粉これは 100% なんですよ。パンを作る時はなんかグルテンが配合されてる方が作りやすいらしいんですね。それ知らんくてなんかパって買っちゃったんですけど、そういえばね今思い出したらなんか製パン用って書いてたやつもあったなと思って、多分あれを買った方が良かったのかなと思いつつ、調べてたらその配合する量によってはちゃんとパンになるということだったので、ちょっと今日はこちらを使って米粉のベーグル作っていきたいと思います。トゥントゥントゥンなんかね、YouTube 始めた人が気をつけるべきことみたいなサイトがあってね、見てたらその自分が作った動画って3割増しで面白く見えてんねんって自分にとって3割増しで見えてんねんってそれ見た途端めっちゃ恥ずかしくなってきてさそれでもトゥントゥルトゥントゥルとかやってる自分のメンタルすごいなと思ってはい、ということで今日もホームベーカリーで生地を作っていますはい、出来上がりました。でね、米粉の割合なんですけど、今日は 20% 米粉で 80% は強力粉で作ってみることにしました。なんか調べてみるとその割合が定番というか、失敗はしないでしょうみたいな割合だったので、その最初言ってた製パン用とかその米粉 100% とかに関わらず20% だとうまくいきますみたいな感じだったので、今日はそれでやってみてます。で、なんで突然その米粉に目覚めたかっていうと、まず1個はちょっと健康的なことも考えて、その小麦粉ってあんまり取りすぎたら良くないのかなって自分で感じるところもちょっとあったので、米粉に変えれたらなって思ったのが1個なんですけど、もう1個がなんか私今中国の YouTuber さんのディエンシー・シャオグさんっていう人知ってる方いますかね。なんかねすごい大自然の山のところで暮らしてはって、その自給自足、ほぼほぼ自給自足みたいな生活をされてるのを動画にしてるんですよね。でもちろん野菜を畑から取ってくる、山から取ってくるっていうのはやってるんですけど、この油とかでもね自分で取ってきた種から油を作ったりとか、あと肉とかも自分で買ってる家畜とかをね、ちょっと待ってくださいね。ベーグルはこのね23センチに伸ばすっていうのが本に書いてあって、そんな何センチでもよくないって思ったんですけど、このね23センチぐらいに伸ばすっていうのがすっごいちょうどいいなって本当に思ったから、ちょっとねあえて書かせてもらいました。で23センチに伸ばして、この耳の部分っていうのを、耳であってんのかな、ここをねものすごいペタンって大きめにペタンってやる方がうまくいく気がすると思って今ペタンとしましたね。はい。であとはもう正直適当にキュッキュと閉じるということで、いかがでしょうか。はい。
いいんじゃないでしょうか。でオーブンシートに乗せときます。でさっきの話ね、なんか、結局ごちゃごちゃ言いましたけど、だから当たり前じゃないんやなって、そうやって食材が目の前にあることがね、なんか小麦粉とか当たり前みたいに買って値段が上がったやどうやこうや言ってるけど、そもそも手に入ること自体ありがたいことなんやなとか思ったら、米粉で作るっていうね、日本でちょっとなくなっちゃったんだよねこれ日本で取れるお米で作るっていうのもすごい大切なことやし、小麦粉にもお米にも感謝やなっていうね、だからこれもなくなっちゃったのよねなっていうのをすごい感じたから、米粉でちょっと今日は作ってみようかなと思ったんです。はい、じゃあ茹でていきますね。蜂蜜を入れて90度ぐらいに今日はしてみました。で片面ずつやるんですけど、このベーグルの表側になる方を下にして、こっちから最初に茹でていったら揚げるとき簡単みたいな感じらしいですね。やってきます。なんか温度も私なんか高すぎたらシワシワになりますとか書いてたから怯えてたんですけど、やっぱりねこのたくさん生地を入れたら、今やったら5個ベーグル入れたらやっぱそれなりに温度下がるのかなとか思って、正直シワシワでもいいねんけどね、なんかシワシワでも私あんまり気にしないけど、一応ね。でだからちょっと高めの90度で今日はやってみましたこのさ白はさ、白色ってなんか200色あるねんって言ってはったからさこの白もなんかそのうちの1色なんやろうね。はい、茹で上がりました。今日チーズベーグルにするって言ってましたっけ？チーズたくさん乗せます。ここでもたもたしたらダメらしいんで口がもたついたもたもたしたらダメらしいんで急いでオーブンに入れていきます。はい、スルスルっとね。はい、じゃあ210度20分焼いていきます。さてさて今日はどうなりましたでしょうかと。めちゃくちゃ美味しい。そう、見てください。めちゃくちゃ美味しい。やっぱチーズの破壊力ってすごいですよね。こんな感じでできました。いかがでしょうか。こんなおせんべいみたいなのもできました。でこの表面がね若干裏はねいい感じですね。シワシワになったかな。でも大丈夫私的には大丈夫ということで、ちょっと切ってみましょう。結局味がねどんなもんなんかっていう感じですからね。パカーンとこのね気泡は多分私が下手くそやからやと思います。なんかねきめ細かい感じしますね。これがあれかな、米粉で作ったからなんかな。私市販の米粉パンも食べたことないんで、ちょっとねこのチーズかかってない方いただきます。パンだなこりゃ普通にパンだなこりゃ。でもさっぱりした感じはやっぱしますね。で食感はもちもちで、なんか優しい感じの味がしますね。ちょっとねチーズの方もいってみますね。いただきます。こっちはおせんべいの味するでもこれチーズが焦げたところの味やな。だから自分で今材料を見て作って米粉を感じようとして食べてるから探そうとしてそういう味感じるけど、そのままこれポンって出されたらすごいもちもちのパンですねっていう、ベーグルですけどね、ベーグルですねっていう感じですね。なんか米粉って別に安いわけじゃないから、小麦粉に比べてわざわざ買わんでいいかなとか思ってたんですけど、これはね
ちょっとわざわざ買ってもいいかなっていうぐらい、なんか米粉は米粉の良さがあるっていう感じのパンが、ごめんなさい、ベーグルがもうどっちでもいいねんけど出来上がりましたね。米粉はなんか興味ある人とない人とちょっと二分されそうな気はしますけど、ちょっとでも気になった方、ぜひ作ってみてはいかがでしょうか。ということで、本日の動画はここまでとなります。いつも本当にご視聴ありがとうございます。また見てね。バイバーイ。